はい、どうも、平天くんでーす。本日は、滋賀県甲賀市江南町にございます一番江南店さんに来てますということでね、今回で2回目の回転くん撮影ということで、ね、前回初来店の時も回転くん、今回2回目も回転くんということで、前回はね、筋肉マンで負けたんでね、今回はね、頑張ってね、勝ってね、リベンジ果たしたいと思います。ということで前回の、回転くんが、グループ店の、一番さんで北斗の拳打ってねクワッってやられたんでね、北斗の負けは北斗で返すということでね、取り返すということで今回も北斗打ったんでどうぞご覧ください。いらっしゃいませ。あ、すいません。さあ入店入店。まあね、ここね、甲賀が近いからね本当はね、バジリスクとか思ったんですけど、うわぁ、角台でいっか。もう撮影のしやすい場所こいつで、こいつで行ってみたいと思います。えいえい。はい、それではね、北斗の負けは北斗で取り戻すということで、2回連続北斗の拳伝説の勝負行ってみたいと思います。お、これ設定変更してないな据え置きだな前日のデータは96分の1。どうなんだろうどうなんだろう、ちょっとわかんないんで移動します。89回、昨日すごい出てる台です。はい、ということで、ちょっとね、設定変更据え置き濃厚だったんでちょっと台を移動しました。行ってみたいと思います。で、前日が、なんと、18分の1合成すごいね89回当たってる。まあ、こいつでちょっと行ってみたいと思います。あ、ないね。お座りパッチャス。あー、がっくんしないね。逆にこの1789回転回して18分の1ってなるともう本当になんか一撃なんでまあ設定変更ね、高設定とかじゃなくもう引きで出した可能性もあると。まあでも、もしかしたらいい設定なのかもしれない。正解も出るね。あ一人のキャラを守ることはできなかった今危ない、守ってあげたすぐ刺すからなあいつおお、引けなさすぎるな。おお、ティフティダラ出てきたはい、キャッチリー。あー、2回で割れちゃった。ダメっぽい。残念。追加。ローチェリー、スイカ。チャンス目。立て続けに結構ね、短いスパンで強チェリースイカチャンス目。いやー、これでちょっと天半いかなかったらちょっと嫌だな。おー、修練2は良くないと思うんだよね、2回で割れるの。なんか僕の経験値ですけど。あ、行ったやったやった。お、黄色だよ。
ゴー、セカンドウシ、ゴー、レアっこい、レアく、前回みたいに10、50、55か、無理だろうな、残念。まあまだまだチャンスはあるよ、ここでレア役を。あ、隣の人が着席、ガックンしなかった。はい、ジャック、最近プライベートで打ってるのが、プリズム7、あとは北斗の拳転生の章、あとは、まあ、バジリスク、パチンコはガロおお、中段ジュリー、はい、お、一発、俺の中で一発は熱いしかも銃座、はい、行きました青だ、おお、リペイで20、はい、あー外れ、継続しろ、しない、いけ、いかないか、いい音してんな、お、なんか発展したよ、なんか行くのかな、あ、さだめ全長、お、シルバー、シルバー像で、やばい、ダメだな、あはは、昨日もそうだったけど、俺の隣で打つ人はね、真剣勝負の引きが強い。お、気持ちいい。行きました、ちょっと一回ぐらいちょっとレアク引こうよ、あー外れ、いけ、90で継続しろ、あーしない、はい、90アベシ、お、いった、よかった、35アベシ残ってる、649アベシで当たりました。さあ、こっからが大事ですよ、頼むよ、よし、おー、の昇格チャンス、ビビって叩いてっかいけないね、強気でいこう、おい、あー、かーれ、あー、上がった、あお、上がれ、はい、はい、青のまんまですまあ、俺らしいなさあ、こっから、お、ボンゴー波動
パトカー、おお、いいね、来たこい。あー、じゃあ、おお、おお、3つ来たお。パトッショー、今日だよ、おい、2、お、はい、よし、さあ真剣勝負、おお、気合い入れろ、はい、ジャギお、おい、よし、やった、あ、でてん、でんてん、今後、今後でもいいよ、引きが大事だから、パドー、お、激闘いった、これチャンス、あ、これは来たよ、黄色出ないんで、そうね、はい、ゲット、そう、白で、まあ、リプレイがどっちかみたいな、わかんないですけどね、経験上の話です。うわー、一個だけ、あー、斜め行ってくれ、よし、倒せ、ヒューイ、いける、よし、行こう、お、黒だよ、一応、あー、落ちてくるね、あ、よかった、6個、頼む、あー、お、黒、ジャギーでいいんじゃないか、今のは、はい、はい、あー、これやばいパターンだよ、シンさんが出てくるとやばい、一応黒、はい、ああ、弱え、けんけんけん、出ない、だねー、120条ジャーベスいっちゃったな、どうしよう、おー、強じり、お、今金色じゃなかった、先制攻撃、お、オーラ、あー、間違えた、お、しぶといな、よし、3連続、強襲でいいからかな、よし、よっしゃ、分かんないけど、さあ、こっから。はい、早いね。はい、はい、はい。青。青がお似合いさ。コンゴー。
お、チャンスだ。おの山、あ、戦う、よし、オッケー。あれ、あ、戦わないんだ、あれ。あ、雲初めて見た、俺。これね、大体山行って戦わなかったらもうその後出ない。あれ、あ、海まで行ったよ。おお、ちょっと鳥肌だったよ。眼光がすごい。おお、すごい。おい、どんどん。お、すごい。どうせ負けんならノリノリでいこう。うん、楽しく。はい。おお。おお。ノリノリ作戦成功。おっかなビックル打っててもね、まあハラハラドキドキを楽しむっていう意味ではいいと思うけど、ああって思えるんだったらね、まあ慎重に叩きたくなるのもあるけど、時にはねもう開き直るというか楽しむというかね、ノリノリで。おお、ノリノリ作戦成功。しかもキリンから、はいはい、イエーイ。さあ結構食べたよ。あーあー、やばいね、やばいね、本当上な俺な。おーラオ、わあ、刺激。どうした？ああ、あんなにあったのに。ああ、マジかよ。なんで引けねえの？綺麗にやられた。残念。高藤。おお、椅子が。おお。ここ。乗ってない。ああ、天波。チャンスとか出るし、お、赤文字でヒデブ、お、これはもう規定アウェイ数が近いんだと思います。ガルダー、緑からですよ。上がってくれ。お、北斗です。ありました。
これはすごい、やりました、やりました。あ、緑のまんまか、やりました。これ結構大事、いきます、スペシャルバトル、これ大事だよ。ここでいかに貯めることができるか、うわぁ、いきました、やりました。ただ俺の中ではラオスタートはラオよりかケンちゃんの方がいいんじゃないかなと。だけど前この間ジャギースタートの人が単発で終わったっていうのを見てるんで、まあ要は引きなんでね、まあ結構いいんでね、頑張って増やしていきたい。ここで増やさなかったらもうダメでしょ。この間3セブンタウンでね、打った時にこれ入ってなんと2連で終わったっていうねお、いいよ、今日引いてくれ。あー若干、あーちょっとよ、ケンちゃん単発はやめよう、パンチパンチパンチ、よしナイス、避けろ、おい食らった、パンチだぞ、あー動いてるよ、よし、危ねまだ溜まってないんだから勘弁してくださいよ、ようやく俺にチャンスが来たんだから、こう大事にこう、そうさっきねノリノリで13溜まったけど、こうちょっと大事にいった方がいいんじゃないかな、ねえノリでそのままオラオラって言ったら13連敗だったからね、ああラオウだ、お、ナイス、よし、ナイスパンチ、ケンちゃん、もうよし、ナイスパンチ、避けろ、避けろなんで食らうの、ケンちゃん、あ、雲流れてるよ、よし、ケンちゃん、よし、危ない、もうあれじゃなければいい避けろ、避けないね、ケンちゃん負けることあるよ、あー止まってる、よし、危ない、ケンちゃん、またキックか、まああれじゃなきゃいい、いやもう避けろ一回ぐらい、雲は止まってる、ああうわーやられた、あっ全然たまんないんですけど、よし、やっと出てきたよ、あー、ジャックか、あ、でも、お、いいね、だったらジャックいっぱい引いてこいよ、よし、嬉しいね、ケンちゃん出ると今だけでいいから、ちょっと連絡いっぱい引いてくれ、このスペシャルバトル中に
5じゃ俺足んないんだよ、すぐなくなっちゃうから。てんちゃん、あれはやめて。あー、来た、やば、避けろ。立つこともある、見たことあるから。それはケンちゃん立って、わー、リンちゃん、ケンケンケン、あーあー、ダメだ、マジか、遅いよ遅いよ、なんだよそれ、さあ8しかないぞ。さっきノリノリでバンバンやってたら一気に負けたんで、ちょっと大事にいきたいと思います。はい、ジャギだろう。あ、危ない、よかったスペシャルバトル行って単発で終わったら悲しすぎるよ。でんでん、稼働スタート、激闘。お、よし、お、いいね、いいよ、あら、ジャックだった、あらー、あー、この激闘をものにできないのはちょっと痛いな。お、珍しい、一発勝った、ラッキー、半分取り戻しました。おお、気持ちいい、よし、おお、3、いいね、レイ出たレイ、ありました、レイ出たよレイ、デンデン、お、紫いいよ、チャンス目、お、どこに行く、お、え、嘘、ああ、おお、いいね、やっぱ、まあ本当はね、百裂拳乱舞とか行けばいいんだけど、俺ひよえから、頼ます、あーやばい、プロだけどベルか、ジャギが良かった、
影来た。よし、危ない。残り2。まあ残り2だけど、チャンスはある。お、よし、まず1個。お、2個。お、願いが通じた。13なら大丈夫だよ。何個？ 3、 よし。お、よし、ギリギリ1個増やした。3、揃ってくれ、マジで。3、あー揃わなかった。チクショー。よし、マジか。ジャギ、マジか、これ終わらせちゃダメだって。ジャギ、よし、マジ揃え、マジ揃え。あ、100ですね。なんでだよ。なんでだよ。これ終わらしちゃダメだったよ、絶対。1057枚。うわー、絶対終わらしちゃいけなかった、今のは。やっぱね、この AD レベルのいい状態で打つっていうのがやっぱり大事だと思うんで。やっぱあのスペシャルバトルで貯められなかったのは痛い。はい、ということで179アベシなんですけど、まあ隣の台がいて、隣の方が強いような気がするんですよ。でこのままちょっとね、もうちょっと2頃まで回して、いる間にね、取られたらちょっと辛いんで、まあこれが当たるのも辛いけど、まあちょっと隣にかけたいと思います。みんなよく出すの。あぶね。だめだね。お。ユーザー一発。頼みます。いけないね。継続しよう。ああ。行かない。おー、ロング。継続しない。行かないね。はい。なんすかそれ。お、行った、電話。よかったいや、今引いて残念。中断距離。お腹出てきたよ。なんと
飲まれちゃいました全部1000枚あった手玉が飲まれましたよ。さあ誰、おお銃座いいね。はい、電波なんでここでリプレイするんだろうね。人間設定だなこれもう。チキショー、デカドシ、分かんない、もう分かんなくなっちゃった、全然引けない。おおお、赤いきました、赤サンキューデブレイデブレイデブレイ、おサンキュー110当たりました。あと3ゲームだった。よっしゃ、1235アベージで当たりました。さあ、この引き、あ、リプレイか。引きの弱い俺が打つと調子のいい台はどうなるのか。はい、いきなり7を狙い。赤オーラ。マジか、やっぱ調子のいい台は違うな。ほんま気のせいで終わりました。おう激闘、これ貯めるチャンスですよ。さあ弱い、あよかった1個、厳しい、頑張ります、ラオ頼む、ラオ倒れてくれ、むねむねということで北斗の借りを北斗でね取り戻すことができませんでした俺は北斗の剣電子照射にはねなれなかったみたいですね。やっぱね北斗使いの人がね打つとね、なんか知んないけどね俺の隣の人はみんなねあの真剣図から揃えたりとかね、うまいねみんなね、ホフト使いだね。俺はダメだな。ということでダメでした。まあもしかしたらあと1回ぐらい打ちたいなと思ってるんですけど、もしかしたら動画では打たないかもしれません。でも個人的にはこんだけ負けても、楽しい機種だと思ってるんで、プライベートでは打ちます。ただねちょっと痛い。サラリーマンにとってねこの負け額は痛いよ、本当に辛いです。ちょっとねプライベートで頑張ってね取り戻したいと思いますということで、ね、今回も撮影に協力していただいた、こちら1番高難点参戦でをちょっとだけ、まあね話題の信頼はドカーンと、北斗もねドカーンって入ってましたからね、もう大量導入ね、話題のビッグネームはね結構ねいっぱい入れるんで、そちらの情報は PR とまたはメール会になってね情報をゲットして、こちら1番高難点さんに来ちゃってください。あとですねあちらに、1番パチンコスロットって書いてあるんですけどね、その隣にですね、1番カフェかな、喫茶店があるんでね、ぜひねなかなか広くて
喫煙コーナー禁煙コーナーがある、おしゃれなねカフェがありますんでね、ぜひねそちらの方もご利用いただきたいと思います。ということで、ね、ぜひこちら一番江南亭さんに来ちゃってください。今回僕はまたまた負けました。次回は頑張ります。引き続き応援の方よろしくお願いいたします。次回は復活よ。